も。はい、どうも。キャンプ2日目。で、ヨンちゃんとシー君は帰ります。あ、ピーポンも帰ります。絶対帰ります。お客さんで今から2人。今釣り行ったんだよね。大量。飽きちゃいましたね。釣れすぎて。もう魚いないんじゃないですか。もういないね。もういない。まあそんな感じで。2日目。俺黒い気分だ。いってらっしゃい。よろしくお願いします。はい。ピポパンダが来たら雨降りました。違います。俺が帰ってきたら雨降ったんだ。そうだよね。連れてきましたよ。俺が風呂から帰ってきたら、そうだ。俺がね、すいません。来てください。もう一回思って。ひでえよ。レーズンパン行く？レーズンパンなのしかも。普通レーズンパンにソーセージ。レーズンパンにソーセージ入れてケチャップかけたら美味しくないんじゃないの？特別。かける？かけて。これ持ってってる。美味しそうじゃん。パンいきます。絶対食いたくない。パンはいいよ。いいよ。今釣りに行ってきたんですけど、また魚がいたんですよ。ちゃんと魚影が見えて。で、俺が大失態をして魚を逃しました。はい。素人ですよ。素人だよね。素人です。いやー、最低だな。多分食ったと思うんだよね。食い損なっちゃった。魚的には。それを引っ張っちゃった。完全に魚がブルブルってなってたからね。絶対釣れたと思ったのにあれ。最悪だよな。本当に。最悪でした。最悪です。見てるこっちも最悪です。1時間ぐらいやってたもん多分。最悪だよ。火がつくとやっぱ大丈夫なんですか？やっぱ下のあれかな。絞っちゃってるっていうかね。ああ。水分ほら来たよ。本当につくんすね。パッと悪い？パッといかないですね。パッといかないですか？すごいね。大丈夫ですよ。シャッていきましたよ。シャッ。これが大切ですからね。そうです。ここから勝負です。ふざけてると消えるからね。こっからが勝負です。いいね。どうした？何にもねえよ。入ってねえよ。いや。あれこれ文化じゃね？あそこがすごくいいっすね。全部芝。全部芝。全部芝。で丘みたいになったり下もあったり。水海。ケツ道と。はい。Jボーイ。はい。すごいケチですから。ケチ。徳さん気をつけてくださいよ。わかりました。はい。ケツ道には気をつければいい。ケツ道には気をつければいい。酒井ケツ道。酒井ケツ道。怒るな。絶対言うもんねみんな。すげえうまそうこの豚肉。うまいですよ本当に柔らかくて。
ビールですか？まだまだビールでいきますよ。いいですか？今から始まった感じですか？今から始まったんですね。おはようございます。おはようございます。なんかやってください。また無茶ぶりっすか。一回やってくれ。早くなんで。早くはいはい。早く。テレレレーンテレレーンテレレーンテレレテテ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 テ。ありがとうございます。